はいどうも皆さんこんにちは、秋田です。本日は NTT の株価に関してテクニカル分析の方を行っていきたいと思います。 NTT がなかなか大きい相場展開がない状態で先週末に相場の方を終了させていて、今週の週明けに関しても多少下降トレンドが強めな形で相場の方をスタートしたんですけど、現状は直近の底の平行ラインも割れていないのでまだ大きい展開がない状態になってきます。でこれだけ値動きの幅が縮んできているということは、逆を言えばここをブレイクしたら大きなトレンドが発生することはほぼ間違いないかなと思っていますので、僕としては NTT がここから数日間重要局面を迎えるかなと思っていて、トレンドが発生した際にはそのトレンドに対してトレンドフォローを行って利益獲得したいなと考えています。で現状は意識されているラインというのが3つ主にありまして、まずはこちらの下降している平行チャンネル、そしてこちらの平行ライン、そして上昇している平行チャンネル、この3つがですね意識されているポイントとなっていますので、この3つの抵抗体を軸にしながら解説の方を行っていければなと思います。なので本日もですね最後まで動画の方ご視聴していただければと思います。で私の運営している YouTube チャンネルでは株式に関してのテクニカル分析を中心に普段から動画投稿を行っています。もちろんファンダ分析に関しての情報自体も配信しているのですが、チャートを見て相場を分析するテクニカル分析を私自身も6年以上研究してきているので、このチャンネルを通してテクニカル分析によって利益を出す方法を視聴者さんにお伝えしていければなと思ってます。また YouTube チャンネルとは別で公式 LINE というものを運営していまして、公式 LINE では YouTube では公開できない利益に直結する無料コンテンツを複数提供しているので、必ず概要欄の URL から公式 LINE の登録を行っていただければと思います。で複数ある無料コンテンツのうち特徴的なものを2つピックアップさせていただくとこちらになっていて、1つ目は株式のテクニカル分析の情報を定期的に共有する無料オンラインサロンの情報ですね。こちらは YouTube だと編集などの時間がかかるため緊急性のある配信が行いにくいのですが、無料オンラインサロンであればこのように相場が急激に動いた際などに利益が出るポイントを共有することができます。そして2つ目は LINE 登録者さんに対して定期的に行っている無料プロジェクトのご案内になります。こちらは直近で行ったものだと月100万円前後の利益を安定的に狙える短期取引手法というものを1ヶ月間無料で教えさせていただいて、参加した方からはこちらのような感謝の連絡をいただきました。他にもですね、様々な利益につながる情報を公式 LINE に登録すると受け取ることができますので、繰り返しにはなりますが概要欄から公式 LINE の登録をお願いします。では早速本題の話に入っていきたいなと思うんですけど、 NTT の30分足で分析の方を行っていきます。まずはインジケーターの部分から見ていければなと思うんですけど、インジケーターに関しては現状特に目立ったサインというものは点灯していない形になります。強いて言うのであれば価格が切り下がっているのに対して MACD が微妙に切り上がっているので、ここで逆行の形を作って売られすぎのサインを多少点灯させているので、現状は買いエントリーが多少強いような形になってきます。ですが本来であればもっと明確に価格が動いていて、ロースクに対しても MACD が逆行している必要があるので、サインの強さとしてはちょっと弱めかなと思います。で下の RCI3 ラインズに関しては特に方向性に関してのサインとかを点灯している形ではないので、 MACD だけでの判断になってしまうんですけど、インジケーター的に見ると買いが多少強いような形になります。で次にロースクを見ながら判断していきたいなと思うんですけど、ロースクを見るとこれも見方が少し変わってきて、まずは天井がひたすら切り下がっている状態になるので売りエントリー強いなというところが私の第一印象です。でもエントリーが強いんですけど、そこもかなり強くなってます。こちらの今 171.8 円ぐらいの価格帯で値動きの方止まっているんですけど、でそこに関しては11月の頭に1回割れてしまってはいるんですけど、それ以外の部分を見てみるとしっかりと反発が形成しているので、やっぱり基盤となってくるのはこの平行ラインを割るか割らないかというところが結構重要なのかなと思ってます。でインジケーターは買いエントリーが強くて相場としては売りエントリーが強いみたいな展開なので、どっちが正しい方向性なんだと思われる方いらっしゃるかもしれないんですけど、これは方向性をつかむというよりはこの2つのポイントを見て判断するにはやっぱり相場の方向性がつかみづらい難易度が高い展開になってきてると
判断することができます。で、こういった難易度が高い展開が続いている時には、明確なトレンドを発生するポイントというのを見極めていければ、必ず利益が出ますので、本日はそこの部分を解説していきたいなと考えてます。で、先ほどもお話ししたように、この平行ラインが軸となってきますので、基本的にはこの平行ラインを割ったら、下降トレンドが強く展開するわけですね。で、ここに条件をもう一つ足すとしたら、こちらの平行チャンネル、青の平行チャンネルの下層を割ったポイントというのが、売りエントリーを入れて利益が出るポイントかなと思ってます。正直この平行ライン割れたばっかりのところで売りエントリー入れたとしても、この青の平行チャンネルの下層とかで反発する可能性が十分に考えられます。なので私としてはこの青の平行チャンネルも割れたポイント、価格帯としては168円ぐらいで売りエントリーの方を入れると空売りで利益出るかなと思いますので、売りエントリーポイントに関してはこちらを軸に考えてください。で、買いエントリーに関してはこの平行ラインで反発して平行チャンネル、青の平行チャンネルを上抜けしたポイントで買いエントリー入れると、直近の高値圏とかに関しても突破しているような形になりますので、買いエントリーとしては176円あたりで買いエントリーの方を入れていただければなと思います。で、こちらで買いエントリー入れた場合の利確目標は179円がまず一つ目の利確ポイントになっていて、二つ目は9月に形成された高値圏である183円が利確目標になりますので、この2つのどちらかで反発しそうなポイントで利確の方を行っていただければと思います。なので相場自体はちょっと難しく捉えている方もいらっしゃるかもしれないんですけど、一応はこの抵抗体のラインとかを軸に考える分にはかなりシンプルに捉えることができて、トレンドフォローもしやすい展開かなと思いますので、本日お話しした2つのポイントをぜひとも参考にしていただければと思います。本日はですね、週明けなのでそんな深いところまでは解説は行わないんですけど、ひとまず NTT は早ければ今日明日には大きく相場の方動くかなと思いますので、こちらの方注目してみていただければと思います。また YouTube でも動画投稿しますし、公式 LINE の方では LINE 登録者さん限定の無料イベントというものも開催したいなと思っていますので、 YouTube 以上にですね、利益を狙いたいという方は概要欄の URL から公式 LINE を登録していただければと思います。では本日も最後まで動画をご視聴していただいてありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。